皆さんこんにちは、サイバです。今日6月13日は私サイバの生誕祭ということで、私のことについてお話をさせていただく回にしたいと思います。簡単なプロフィールに関しては以前アップさせていただいた自己紹介動画をご覧いただくとして、今回は私自身についてより深く知っていただこうと思います。とはいえ何から話したらよいのやら。いや、話すなら私の肉体と精神を形作っているヨガについてやっぱり話すべきでしょ。もともと私は全くヨガなどに興味なかったの。頭は完全に理系で、数字こそが絶対と信じてやまなかったので、ヨガみたいな何かよくわからないものより筋力トレーニングやランニングなど数値化して自分自身がどれだけ強くなれたかを測れるものが好きだった。力こそが正義なりと思っていたわ。でもある日、それまで負け知らずだったヨガプロレスのリングで、明らかに私よりもパワーやスピードで劣るあるヨガレスラーに負けてしまったの。人生初めての敗北。それまでは一度も負けたことがなかったから、しばらくは放心状態だった。何が何だかわからなかったけど、一つだけ言えることは、人の強さは決して数字だけでは測れない。人には数値化できない、数字では測ることができない何かしらの要素があると思い、それまで全く興味のなかったヨガや気功、禅などの東洋の修行法や武術に答えを見つけようとしたの。東洋にも無数の数ほどの修行法があるけど、その始まりは全てヨガに行き着くことを知り、ヨガを学んでみたいと思うようになった。特にヨガは4000年以上の歴史があるのだから、残され続けているのには何かしら特別な理由があるとも思った。日本でヨガの文献をいくつか読んだ後、実際にこれは直接指導者に学ばないとわからないと思い、インドに渡ったの。いくつものアシュラムを渡り歩いたわ。でも何か満たされなかった。私が思い描いていた修行的なヨガというよりも、どこも健康体操に近いものだった。それで心残りだったけれど仕方なく帰路につくことにしたの。そこからまたパワーやスピード強化に特化した西洋式のトレーニングで自分を追い込む毎日。それにしてもいろんな資料に出てくる武術の達人やヒマラヤの聖者の話は一体何だったのか。そもそもそんなものを信じた私がバカだったのか。人間自信を失った時何かにすがりたくなるという、それだきっと。とまあそれで紆余曲折あって、伝説のヨガマスターのもとで自称修行経験のある当研究所の辻の名前を聞きつけ、一度会ってみることにしたわけ。初めは半信半疑だったけど、教えてもらったヨガの技法の数々が今まで体験したことがないものばかりだったの。普通ヨガといえばゆったりした呼吸でしょ。それがこの流派、1分間に200回近い速さで呼吸を繰り返す、なんとも一風変わったスタイルのヨガなの。後で知ったんだけど、この呼吸法は火の呼吸と呼ばれるヨガ秘伝の呼吸法だったってこと。名前も強烈なんだけど、体への効果も強烈なのよ。なんというか、今まで体の奥底に眠っていた何かしらの眠れる力が動き出す感じがしたのを今でもはっきりと覚えてる。それが気というものなのかわからないけど、とにかく体の内側が歓喜してた。これよこれ、私が追い求めていたものはこれよって。
そこから修行を重ねることを数年。今ではこうして丹田に眠る潜在エネルギーを増幅させ、パワーを10倍にまで高められるようになった。はじめはこの圧倒的なパワーをうまくコントロールできなかったけど、今ではパワーを増幅させながらも冷静な精神状態でいられる。ここまで来るのに長かった。今まで数値化された情報だけを信じて、それを積み上げることで自分が強くなったと錯覚していた。だから戦う相手のパワーやスピードで強さを判断していたけど、負けたことでそうした通知化されていないけども、強さの要素となっている何者かの存在に気づき始めたの。結果的に火の呼吸で気の存在に気づき、修行を通じてそれらが肉体面にも精神面にも影響を与えていることが分かったの。なぜかというと、きちんと集中してヨガができた人、そうでない人では明らかにパフォーマンスが違うし、火の呼吸で発生する丹田の熱量も日によって違い、その熱量の差が私の場合、その日の体調とすごく連動している気がするから。いずれにしても人は物質だけの存在ではないということね。もちろん筋力や柔軟性、敏捷性に関わっている個々の要素は大事だけれども、それらのバランスをとり全体をコントロールしているシステムの存在もあり、それを東洋では魂と表現しているのかもしれないわね。ある人気のラーメン店の話なんだけれど、そこの大将のレシピ通りに同じ方法で弟子がスープを作ったとしても、お客さんには大将が作ったものなのかそうでないのかが分かってしまうらしい。この場合レシピが部分にあたり、それらをコントロールしている大将がシステム系になるのかもね。要はいくら同じように部分を積み上げても、それらを統括しているシステム系がうまく機能していなければ、実際の能力アップは難しいということ。あれ？今日私の生誕祭じゃなかったっけ？まあいいや、お祝いにラーメンでも食べに行くか。今後も定期的にこうしたヨガや脳に関する解説動画を上げていきますので、もしよろしければ高評価、チャンネル登録、X のフォローをどうぞよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。